いや、スーパーサイヤ人3いますけど、これ。いいじゃないですか。これ絶対強いっすよ。まあでもほら、スーパーサイヤ人3って長持ちしないんで。それ再現されてそれあります。おっ、やばい、出てくる魚、ガード。うわな、さっきの恨みを晴らす。なんだ、すごいドラゴンダッシュとかドラゴンダッシュと駆使して、かなりいいアクションですね。やべ、間違えた。やばい、うわー、負けた。ほら、やべ、間違えた。やはりこの DP の上ではこのスーパーサイヤ人3の悟空もかなり強いキャラクターになっていますので、はい、自力で戦っていくとなかなかベジータは大変なバトルを強いられるかなと思うんですけれども、どうカバーしていくのか。うわ、投げた。うわ、何、おお、すごい。もうバニッシングをですね、さらにあの真後ろを取られた瞬間にタイミングよく、はい、ボタンを押すことでですね、さらにその裏を取ることができるというアクションがありまして、今早速決められていたので、やはり腕の高さというか技術の高さが見える試合ですね。瞬間移動、うわー、後ろいる。シンプルにかっこいいですね。そうですね、本当に素晴らしいです。やばい、うまいんだけど。キックルでやっぱりガードを固めたくなるんですけど、今の投げ技なので、はい、そのガードを破ってですね、おお、必殺技ですね。うわ、うわ、減る。いや、結構のダメージをもらってしまいますね。やばい、やばい。そうですね、はい、ベジータはですね、今やっていただいた通り、はい、変身ができますので。なんだ、自己紹介始まった。自己紹介してる場合じゃないぞ。強い。ちょっと余韻とかないですか。すかさず攻撃しかけていく。隙を与えない。いや、うまいんだけど。おお、投げ抜け、すごいです。ほら、強い、強い、強い、マジで強い。うわ、投げ抜けてる。投げ抜けを徹底的に。あ、なんだ、やべ、変身を解除。解除したね。高さん、舐めてるか。間違えた、間違えた、間違えた、間違えた。リードしての余裕かと思いきや、時間切れとかじゃないんですね。そうですね、解除しちゃったっていう。今のはシンプルに解除する、ね、ボタンを押されましたね。やばい、情けかけられてる、高さんに。あ、そうですね、それでもまだ今ちょっとベジータの方が不利な状態なので、ぜひ巻き返していただければと思います。いや、ちょっとおしゃれんだけど、マジで。やばい、やばい。このジャンルで負けたくないぞ、これ。中さんに。2番手ブロリーでお二人とも3人ずつ選んでいますので、はい。まだこの後、倒されてもまだ次がいますので、ごめんなさい。巻き返していただければと。やりたい方がやらないけど。うわ、なんだ、あ、でも後ろ取って。あ、でも後ろ取り返されました。すいません。こういった気弾を、打ってもですね、やはりちょっと弾くこともできたりするので、ちょっとあれほど遠いところで打っていくと、はい、はい、ちょっとあまりダメージを取れないという、でもこっちが気を使ってしまうというのがなかなか不利になってしまうので、やべえ、少し気をつけてながら戦っていただければと。でもあと少しですね、ブロリーも押してますよ。練習したコンボが全く通じんとか、やばい。あ、うわ、オッケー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 、よかったよかったよかった。合間時間とかする練習されていたところもあったんですけど、そのコンボがなんとシャカさんに見事に返されてしまうというのが、ね、さっきから、はい、行われてますね。バータとブロリーどういう戦いなのか。ほら、おお、やばい、うまい、これリベンジカウントですね。食らいながらも反撃できる技をですね、使っていただいたんですけれども、すぐにさらにバータの方から押し返されるというところで、俺は強くなった方がいいでしょう。変身ですね。うわ、かっこいい。うわ、出た、止まらんぞ俺は。どんどんパワーアップしていきますので。ちょっと待って、が止まらんぞ。やばい。ブロリーの見せ場だったのに。刺激。よっしゃ。うわ、うまっ。からの必殺技で。いっ。おっ、つけ、見せた。がっつり持ってきましたね。これかなり巻き返してますよ。むずむず。やばい、投げだ。いや、むずい。ブロリー相手にバトル前線してますよ、これは。そうですね、かなり DP の差はあるんですけれども、ああ、うまい、かなりいい試合になってますね。はい、やばい、スペシャルファイティングポーズ取っちゃった。時間が経つとシャカさんもだいぶ追い込まれてきてるのかな。そうですね、かなり巻き返してると思います。あ、まずい、変身になっちゃう、まずい、キャラクターチェンジ、まずい、これ天使変身が間違えたぞ。さあ、出てきました。なんだ、いっちゃう、いっちゃう、結構鋭い攻撃なので避けるのが難しいですね。あー、うまいんだけど、これしっかりとガードした後に投げを決めていくというところで、ちょっと待って、ズル気候法、やっべ、おーおー、よけた、おー、うまっ。でバートはスピードあるキャラクターですので回避能力もすごい高いですね。あ、やばい、ちょバートが一番強いんだけど。なかなかあと少しのところ押し切れず、もう少しです。
パッ倒してえなこれ。太陽剣何いけない、ギリギリで粘りますね。そうですね、というわけでうまくヒットさせることができると相手が見失ってしまうというですね効果があるんですけども、うわ頭立っちゃう。やばい、もう何にも考えずに気弾で倒してた。やばい、俺最後のやつドクターゲロだ。ドクターゲロ、ドクターゲロ、こっちの強むずい、ちょっと待って、むずい、カズノコさんは最後ドクターゲロ、その血の管理がなかなか難しいですね。まだカズノコさんはブロリーと精神班がいる。はい、まだ控えてますね。あ、ドドッパでしょ、避ける、あ、ちょ、鋭い、おー、なんかめっちゃ曲がった。ちょっとずるずるずる、ちゃんとガードすることができれば、キラーを吸収することができるので、はい、ちゃんと人造人間なのでそういったこともできたりします。やばい、うかつに打ってしまうと何かのタグを打ってしまうと、やばい、太陽剣効かない、うまい、後ろに回り込んで、なんだ、お、投げがミスだ、やばい、お、カウンターですね。かなり難しい状況のカウンターを今決めて、はい、ピンチを乗り切りましたね。なんだ、なんだ、よくわからん、スキルですね、これバフがかかっています、ステータスが上がっている状態です。やべー、強い、カウンターがうまいですね。いやでも大丈夫、ブローリーがいるから、はい、かなりシビアなタイミングでボタンを押さないとですね決まらないカウンターを今もう連続で決めているので、逆さの技術と高さがですね見えない。いや強いぞブローリー、ブローリーとブローリー強すぎる。でもかなりヒットポイントもお互い、あ、スパークのものになりました。かなり強力な状態になってます。すいません、連続で攻撃できたりですね。逃げたい、逃げたい、逃げたい、つながってんの、あ、避け、うわ、避けましたね。なんとか、もうかなりピンチですが、あ、どう、釈迦さんはさっきバートの時も粘ってましたからね。この、はい、ここからの粘りがまだありますよ。どうなっていくかですよ。はい、ただカズノコさんも、あ、待って、時間ないよ、時間ないよ、だから、カズノコさん、人造人間で隠れてる場所ないでしょ、カズノコさん。いやでも16号が目覚ませば。今回6分にさせていただいていたので、はい、残念ながらリードしていたカズノコさんのサイドの勝利というところに、はい、なっております。うわー、くっそー、さすがにうますぎた。1試合目はまず風野さん持ってきましたけども、だいぶ癖は分かってきたんで、釈迦さん、なーにー、さすがです。釈迦さん分析されちゃったみたいですよ、大丈夫ですか。いやこれね、編成変えます。お、編成変える、かしこまりました。はい、じゃあどうなっていくか、はい、2試合目の方に準備移っていきましょう。さあ、それでは2戦目スタートしていきましょう。サタンをピックアップされたのがサタンだ、風野さん。はい、いやもう俺完全に今日からぶち込んできました。7コストと8コストの詰め合わせ。ほら逃げない、早速始まった。ほらほらほら、何、ちょっと近づいです。あ、サタンを使ってるのがカズノコさん、そしてご飯を使ってるのがシャカさんとなってる。おーちょっと待って、ほら何、すごいマジサビよく、やばいってなんか笑ってたの、飛べねえ、飛べねえ、飛べるわけないだろサタンが。おら、やばいやばい、もう危ない、遠くからこれ撃ってたら、あ、サダンはやっぱ飛べないんですかね。はい、サダンは僕術を持たないキャラクターなので、あの自由落下してしまいますね。おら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 、やばいやばい、これ大変大変、何投げてんだこれ。ちょっと気候を持ってないので、あの石を投げている、石です、ね、石で勝ってんだから、おらおらおら、おきだ、弾いてる、すげえ。待って、繊維寄れないぞこれ、見せかけて、おらおらおら、やばいやばい、何、ちょっとカウンターとかサタンも伝えますので、はい、行け、嘘だろ、うわすげえ、遠すぎて避けられてしまいました。ほらほら、やばい、死ぬ。あ、でも勝った、うまいな。え、繋がってる、あ、びっくりした。今のまたスキルでバフですね。やばい、あ、サタン危ない、サタン危ない、なんだ、ほらほらほら、やばい、攻撃してくれ、攻撃してくれ、サタン、あっという間に容赦ない。さあ、そしてカズノコさん、ゴールデンフリーザー、俺も強化入れてきましたから、はい、入れてるやん、すごいカウンター合戦、やばい、かなりタイミングがシビアなものを連続で今決められていて、すごいアクションです。ゴールデンフリーザーもやっぱ DP としてはかなり大きい、はい、強いキャラなので、はい、かなりいい試合になると思いますよ。おお、ここまで高さ難なく
今のところは進めている様子が。そうですね、こうかなり立体的でちょっと難易度が高いとは思うんですけど、アクションのゲームとしては高いと思うんですけど、すごいもう自由自在に操っていただいて、すごくかっこいいアクションしていただいて、ほら、マジか、うわー、隠してる、まずいでしょこれ、まずご飯が倒せない、ほら、やべ、しっかりと投げを挟んで相手のガードをさせない、やべ、めちゃくちゃ上手くなってる、ほら、だいぶ使いこなしてますよ、シャカサマのファンを、ゴールデンフィーザー負けてない、いそうですね、少しまだフリーザがリードする、やばい、ほら、ほら、やばすぎ、ほら、やばすぎるコンボ、さあご飯強い、まずいこれ、強いですね、ちょっと2人抜きしましたね、マジンブー、はい、3人目はマジンブーですね、なんでそれ強い、よし、さすがに、おお、あ、これは、編集を解除してしまいました、おらおらおら、はい、ちょっとしたなめぶというやつですか、これもしかして、なめやがって、おらおら。頼むマジブー、おらおら、頼むマジブー、やばい、間違えた、いや、これ裏を取って、やばい、むずい、あ、ちょっとちょっと盛り返してきましたね、おらおらおら、おさんは3人全員倒すことができたら、まあ、それはかっこいい、やばいですけども、そうですね、さあ、シカさんの方は今回2人を選んでいるという形なので、2人抜き、なんとかマジンブーですることができればというところですね、やばい、なんか掴みが定期的に出ちゃう、やばい、結構やる、結構やる、よし、ここで、狙った、いや、グレートサイヤマン、パワーアップなのか、それ、それパワーアップなのか、いてぇ、かかってる、ほら、こういうパワーアップなのか、ポージングの前に、ほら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 、やばい、うまい、いいですね、やばい、選手からもう、グレートサイヤマンにもなる、ここで、すげぇ、ほら、ほら、ないよ、いやかなり連続の攻撃が詰まってますね、なんかなんかやべ、掴んできた、ここでやったところで、しかしご飯粘りますね、シャカさん、そうですね、おーっと寝ちゃった、今のスリープはですね、実は体力を回復するスキルをあのマジブは持っています、やべ、はい、かなり大きく回復しました、ね、間違えた、大きかったんですが、うまく当たってる、やばい、来た、ビーデルさん来た、すごい減る、すごい減る、うわ、めっちゃ減る、これ、倒される、あ、やばだ、なんとか、おもうしまい、なんだこれ、うわ、出た、やばい、捕まる、捕まる、うわ、捕まった、なんだこれ、あ、こっから入るんだ、ここで、お、よーし、あ、どうですか、うわ、出てくるんだ、これ出てきたんだ、もっと強いんだが、ゴジータ、これ無理だろ、しかもスーパーの方のゴジータですからね、確かに、かなり強いキャラクターなので、これは苦しい戦いですね、シャカさん、なんとしても勝ちに来ましたね、やばい、ここで投げ、何、無理だった、これはカズノコさんも5時立ててきたらメンタル的にも心配な部分ありますけども、もう一ポイントもあとわずかなのでなんとか粘ってほしいです、やばい、いけ、あー、これ見つけた、ほら、うわー、もう必殺技で倒してくださいよ、シャカさんもう冷静な雰囲気で、なんとしても勝とうという、そりゃそうっすよ、強いんだけど、シャカさんがしっかりとポイント取っていきました、お疲れ様です、シャカさん、はい、はい。